The human figure expressed in Vitruvian Man is exactly the same as a modern human figure. In other words, the painter Leonardo da Vinci did not draw the ideal form of human beings, but left behind the blueprint of human beings, the blueprint used at the time of human creation, at the beginning of the human history. I, Hiroshi Hayashi, claim that the body shape of us humans was decided according to this blueprint. In other words, the very body shape of us humans is a proof that we humans were created by God. ビートル・ウィウスの男に表現された人間の体型は現代人の体型と全く同じです。つまりレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家は人間の理想形を描いたのではなく、はるか遠い昔にあった人間創造時の時に使われた人間の設計図を描き残したということになります。その設計図に合わせて私たち人間の体型が決まったということではないでしょうか。言い換えると私たち人間の体型そのものが私たち人間が神によって創造されたという証拠そのものになるということです。広島やし浜松シティジャパン。Far in ancient times, two gods drew a blueprint for human creation. Two gods drew the blueprint using a square ruler and a compass. It was also the ideal form of human beings on this planet Earth, as the two gods might think.That is a painting entitled Vitruvius Man or Vitruvius Man, allegedly painted by Leonardo da Vinci. In other words, based on the blueprint, two gods modify the human by using the original human species that has existed until then.遠い遠い太古の昔、二人の神が人間創造のための設計図を描いた。直角定規とコンパスを使ってその設計図を描いた。それは二人の神が考えるこの惑星地球上における人間の理想形でもあった。それがレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたとされるヴィトゥルヴィウスの男、つまりウィトル・ウィルスの男と題された絵画
ということになる。つまりその設計図に基づいて、それまでいた人間の原種を使い、神は人間の品種の改良を加えた。広志林、MMS City Japan。The two gods are Enki and his wife Ninfurusag. The proof is a painting of Fushi and Nuwa that remains in China. In China, they have been understood to be gods as human ancestors. Please note that Fushi and Nuwa have a right-angled ruler and a compass in their hands. In other words, Fushi is Enki and Nuwa is Ninfurusag. その二人の神というのは Enki とその妻のNinfurusagである。その証拠が中国に残る福義と儒家の絵ということになる。中国では人間の祖先と位置づけられている神である。その福義と儒家が手に直角定規とコンパスを持っている点に注意してほしい。つまり福義が延期、儒家がニンフルサグということになる。Evidence that Noah is Ninfurusag is in a Renaissance painter Giorgio Vasari's painting. In the picture, the woman on the left has a right-angled ruler and a compass. The reason why the woman is Ninfurusag can be seen from the human letters in the picture, that is number 12 written in the picture.The number 12 is a sacred number of Mesopotamia, which means Ninfurusag. 儒家がニンフルサグであるという証拠は、ルネサンスのジョージョ・バザーリの絵の中にある。その絵の中では、左端の女性がその直角定規とコンパスを持っている。またその女性がニンフルサグであるという理由は、その絵の中に一文字で12と書かれていることでわかる。つまり数字の12はメソポタミアの神聖数で、ニンフルサグを意味する。The first man born in this way isCain, most probably together with his wife Awen. In other words, the first human being Cain was created by these two gods, Enki and Ninfurusag. That is Cain. Cain is said to have been jealous and killed his younger brother Abel. Therefore, Cain is marked on his face by the godJehovah or King Anu, so that everyone can see it. That is that Cain was beardless. Cain had no beard. The proof is the Earth Chronicle written by Zechariah Sitchin. In it, Cain is clearly written as beardless Cain, or Cain was beardless.こうして最初に生まれた人間がカインということになる。その妻のアワンも一緒に作られたと思われる。つまり延期とニンフルサグの二人の神によって最初の人間カインが創造された。カインである。そのカインは嫉妬に駆られ弟のアベルを殺したと言われている。そのためカインは神エホバ、すなわちアヌ王によって顔に誰が見てもすぐわかるマークをつけられる。
それがひげのない顔ということになる。カインにはひげがなかった。その証拠がゼカリア湿疹が書いた地球年代記ということになる。その中ではカインはビアードレスケイン、つまりひげのないカインと明確に書き記されている。Now you should know that the person who put a beard on this Cain's face is a person we now know as a portrait of Leonardo da Vinci. In other words, the person depicted in that portrait is Cain, that is, Cain Christ, that is, the portrait of God himself, who is the savior of human beings, who stands at theAll origins of human beings. なお、このカインの顔にヒゲをつけたのが、現在私たちがレオナルド・ダ・ヴィンチの肖像画と知っているその人物である。つまりあの肖像画に表現されている人物こそが人間の原点に立つカイン、つまりカインキリスト、つまり人間すべての原種、救世主である神自身の肖像画ということになる。繰り返します。つまり人間のすべての原種、救世主である神自身の肖像画ということになる。Humans were thus designed and bred by the gods. The blueprint is a human figure of Vitruvius or Vitruvius, which is said to have been drawn by Leonardo da Vinci. Based on this blueprint, humans have been modified into modern humans.人間はこのように神々によって設計され、そして品種改良された。その設計図がダ・ヴィンチが書いたとされるヴィトゥルヴィウス、あるいはヴィトゥルヴィウスの人体図ということになります。その設計図に基づいて人間は現在の人間に品種改良されました。Hiroshi Hayashi, City, Japan. First of all, the human creator drew a circle with a compass.Next, the human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the circle and square. And according to his blueprint, the human creator created a human figure.Human figure itself is evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans.
まず最初に人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に人間の創造主は直角定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名詞そのものということになる。広し林、MMS City, Japan.話を先に進める前にですね、皆さんに確認しておいていただきたいことがあります。左がカインと私が判断した神の自画像です。その自画像に髪の毛をつけ、ややバリエーションを加え、左右反転したのが私たちが現在ダヴィンチと呼んでいるあの人物の顔ということになります。つまりダヴィンチの顔はですね、もともとはカインの顔を元にして作られた顔、つまり神自身の自画像ということになります。ここが最初にといいますか重要なポイントですから、しっかりと判断といいますか、皆さん自身の目で見て確認しておいてください。そして中央上の人物に注意してください。この中央上の人物と同じ顔がですね、右の顔ということになります。左右を比較してみてください。で、この両者を比べてみます。顔というのは違いがないという点で同じと判断しますが、特に小さな部分ですね、細かいところに注意して比較してみてください。この両者は同じということになります。ただ鼻の長さがやや違う点が気になりますが、その鼻の長さを除けばですね、この両者は同じということになります。つまり左の人物がですね、カインを元にした顔であり、その顔を変形させたのが現在私たちが知っているダヴィンチの自画像ということになればですね、右の人物もカイン自身の顔であり、現在私たちが知っているダヴィンチ自身の顔ということになります。つまりこの両者は同じということになります。そして右がですね、一般にはウィトル・ウィースの男と題された絵です。つまり人間の理想的な姿を表現した像であると言われていますが、実はその真逆、もともとこの姿に合わせるように、つまり正方形と円の中に収まるような理想的な体型になるように人間自身が設計され、その設計図に合わせて神が人間を創造したということになります。つまりここに描かれているこの人物は神自身の顔イコールカイン自身の姿ということになります。もっと分かりやすく言えば、つまりは人間を創造するときに使われた人間の設計図、人間の設計図ということになります。神が最初に作り上げた人間、すなわちハイブリッド種、人間の原種、つまりカイン自身ということになります。
人間の姿がいかに計算され尽くしたものであるかということについてはですね、名古屋工業大学の井田隆という方がですね、詳しく研究なさっておられます。その論文を紹介させていただきます。で、ダヴィンチは人間の理想像を描いたのではなくて、その真逆、こうして設計された姿に応じて、あるいはそれに従ってですね、人間の DNA が決定された、イコール人間の姿は神々によって設計され創造されたということになるのではないでしょうか。またそのように判断するのが合理的かと思います。というのも、ここに表現されている人間の姿はですね、現在の私たち人間の姿とそれほど違わないということだからです。First of all, the human creator drew a circle with a compass. Next, the human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the circle and square. And according to his blueprint, the human creator created a human figure. The human figure itself is evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans.まず最初に、人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に、人間の創造主は直角定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが、人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名刺そのものということになる。Why is it the Freemason symbol? And why are they drawn a right angle ruler and a compass? But why are they there a square ruler and a compass? Many researchers give various explanations about this mystery. But apart from those explanations,16th century Giorgio Vasari depicted the square ruler and the compass in his painting. And the picture itself is a hidden picture, and the number 12 is hidden there. 12 means Nifusek or Enki's wife according to the sacred numbers of Mesopotamia.Zechariah Sitchin, who deciphered the Mesopotamian tablets, also further explains that it was Nifusek that remodeled humans together with Enki. But the history of a square ruler and a compass goes back even further. They are also represented in ancient Chinese paintings of Nuwa and Fushi.In ancient China, both have been worshipped as human ancestors.
But why are they there, a square ruler and a compass? In fact, the answer is left by that Leonardo da Vinci. It is a picture called Vitruvian Man or Vitruvius in Roman. Today's video starts with that picture.フリーメイソンのシンボルマークには直角定規とコンパスが書かれていますが、なぜ直角定規とコンパスなのか、それについては多くの研究家がいろいろな説明をしていますが、そうした説明とは別に16世紀のジョルジオ・バザーリが自分の絵の中にその直角定規とコンパスを描いています。そしてその絵そのものが隠し絵になっていて、そこには12という数字が隠し込まれています。12はメソポタミアの神聖数によれば延期の妻のニンフルサグを意味します。さらにゼカリア・シッチンは粘土板を解読し、人間を改造したのは延期とニンフルサグであると説明しています。しかし直角定規とコンパスの歴史はさらに過去へと遡ります。古代中国の儒家と福義の絵の中にもそれが表現されています。古代中国では人間の祖先と祀られている神々ですが、なぜ直角定規とコンパスなのか、実はその答えはあのレオナルド・ダ・ヴィンチが書き残していました。ヴィトルヴィウスと呼ばれている男の絵です。今日の動画はその絵、つまりヴィトルウィウスの男の絵で始まります。広林ハメメシティジャパン。First of all, theHuman creator drew a circle with a compass. Next, the human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the circle and square. And according to his blueprint, thehuman creator created a human figure. The human figure itself is evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans. まず最初に、人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に人間の創造主は直角定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名刺そのものということになる。
広し林浜松シティジャパン。話を先に進める前にですね、皆さんに確認しておいていただきたいことがあります。左がカインと私が判断した神の自画像です。その自画像に髪の毛をつけ、ややバリエーションを加え、左右反転したのが、私たちが現在ダヴィンチと呼んでいるあの人物の顔ということになります。つまりダヴィンチの顔はですね、もともとはカインの顔を元にして作られた顔、つまり神自身の自画像ということになります。ここが最初にといいますか重要なポイントですから、しっかりと判断といいますか、皆さん自身の目で見て確認しておいてください。そして中央上の人物に注意してください。この中央上の人物と同じ顔がですね、右の顔ということになります。左右を比較してみてください。で、この両者を比べてみます。顔というのは違いがないという点で同じと判断しますが、特に小さな部分ですね、細かいところに注意して比較してみてください。この両者は同じということになります。ただ鼻の長さがやや違う点が気になりますが、その鼻の長さを除けばですね、この両者は同じということになります。つまり左の人物がですね、カインを元にした顔であり、その顔を変形させたのが現在私たちが知っているダヴィンチの自画像ということになればですね、右の人物もカイン自身の顔であり、現在私たちが知っているダヴィンチ自身の顔ということになります。つまりこの両者は同じということになります。そして右がですね、一般にはウィトル・ウィースの男と題された絵です。つまり人間の理想的な姿を表現した像であると言われていますが、実はその真逆、もともとこの姿に合わせるように、つまり正方形と円の中に収まるような理想的な体型になるように人間自身が設計され、その設計図に合わせて神が人間を創造したということになります。つまりここに描かれているこの人物は神自身の顔イコールカイン自身の姿ということになります。もっと分かりやすく言えば、つまりは人間を創造するときに使われた人間の設計図、人間の設計図ということになります。神が最初に作り上げた人間、すなわちハイブリッド種、人間の原種、つまりカイン自身ということになります。人間の姿がいかに計算され尽くしたものであるかということについてはですね、名古屋工業大学の井田隆という方がですね、詳しく研究なさっておられます。その論文を紹介させていただきます。で、ダヴィンチは人間の理想像を描いたのではなくて、その真逆、こうして設計された姿に応じて、あるいはそれに従ってですね、人間の DNA が決定された、イコール人間の姿は
神々によって設計され創造されたということになるのではないでしょうか。またそのように判断するのが合理的かと思います。というのもここに表現されている人間の姿はですね、現在の私たち人間の姿とそれほど違わないということだからです。First of all, the human creator drew a circle with a compass. Next, the human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the circle and square. And according to his blueprint, the human creator created a human figure. The human figure itself is evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans.まず最初に人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に人間の創造主は直角定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名刺そのものということになる。What you see here is a very mysterious painting or a work by a painter named Fernando Coman in 1880. The title of this painting is Cain Fleeing Before Jehovah's Curse. Again, the title of this painting is Cain Fleeing Before Jehovah's Curse.One thing to note here is that Fernando Coman clearly stated Jehovah in the title. Jehovah is King Anu of Anunnaki. Then, anyway, Cain is depicted here on the right side of the picture, and on the left side of the picture is Cain's wife, Awan.ここに一枚の絵画があります。フェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いた作品です。タイトルはエホバの呪いの前に逃げるカインとなっています。繰り返します。タイトルはエホバの呪いの前に逃げるカインとなっています。ここで注意したいことは、フェルナンド・コーマンはタイトルの中で明確にエホバと述べている点です。エホバというのはつまりはキング・アヌ、アヌ王ということになります。となると、この絵の右端、先頭に立っているのがカインということになります。そして中央で台に乗っているのがカインの妻のアワンということになります。広し林、浜松シティ、ジャパン。But
please take a closer look at the picture. Owen holds two toddlers in her lap. Who are these two toddlers? が、その絵をよく見てください。アワンは二人の幼児を膝に抱いています。これら二人の幼児は一体誰なのでしょうか? A hint to solve the mystery is in a Sistine Chapel ceiling painting. It is a painting entitled Expulsion from Paradise, which is said to have been painted by Michelangelo Buonarroti. Two pairs of men and women are depicted in this picture.One pair on the left is depicted, and they are Adam and Eve. The fig tree and its fruit are its proof. However, another pair of the right side depicted in it is not Adam and Eve. The pair is Cain and Abel. I will explain itIn the following videos, please watch it. However, it should be noted here that it is generally explained that the pair on the left is Adam and Eve, which is correct, and they look younger, and the pair on the right is Adam and Eve, also, who are exiled from paradise, but they look older. But is thisExplanation really correct? が、その謎を解くヒントはシスティーナ礼拝堂の天井画の中にありました。ミケランジェロが描いたと言われているアダムとイブの楽園からの追放と題された絵画です。その絵の中には二組の男女が描かれています。左側の一組は、これはアダムとイブです。イチジクの木と実が表現されています。それは間違いありませんが、より若く見えます。が、その中に描かれている右側の一組はアダムとイブではありません。顔が違います。その一組というのは、つまりはカインとアワンということになります。それについての動画はこの後につなげておきますので、どうかそれをご覧になってください。が、ここで注意したいことは、一般には左側の一組は若い頃のアダムとイブであり、右側の一組は楽園を追放されるアダムとイブであると説明されているという点ですが、本当にそうでしょうか。 I, Hiroshi Hayashi, judge thatThe story on the right side and the story on the left side are expressed in a simultaneous occasion or at the same time. In other words, Adam and Eve on the left are being tempted by Lamia, a half-serpent witch, while Cain and Abel on the right are being attacked by a Lamia's angel at the same time. In other words,What is drawn here in this picture is Adam and Eve and Cain and Abel. Its basic composition is very similar to the Cain fleeing before Jehovah's curse, painted by the painter Fernando Coleman in 1880. Please compare these two.私、林浩司は、右側の一組と左側の一組の物語が同時進行の形、つまり同時に表現されていると判断しています。つまり、左側のアダムとイブが下半身大蛇のラミアの誘惑を受けていると同時に、右側のカインとアワンはラミアの天使によって攻撃されている。というようにです。つまりこの絵の中に描かれているのはアダムとイブ、それに
カインとアワンということになります。そしてその基本的な構図は、先に紹介したフェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いたエホバの呪いから逃れようとしているカインの絵画と大変よく似ています。その両者をどうか見比べてみてください。 In other words, that is to say that the two toddlers depicted in the picture of Cain fleeing before Jehovah's curse by a painter named Ferdinand Coleman in 1880 may be Adam and Eve. However, this idea used to be unthinkable in the religious common sense of the time, both in Michelangelo's time and Ferdinand Coleman's time, 300 years later after Michelangelo. In other words, the more you look at the picture of Cain fleeing before Jehovah's curse by Ferdinand Coleman, the more mysterious it becomes. つまり、フェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いたエホバの呪いから逃れるカインの中に描かれている2人の幼児はアダムとイブということになるのではないでしょうか。が、この考え方はミケランジェロの時代においても、またそれから300年も経ったフェルナンド・コーマンの時代においても、当時の宗教的常識では考えられなかったものです。言い換えると、このフェルナンド・コーマンの書いたエホバの呪いから逃れようとしているカインという絵は、見れば見るほど謎めいた絵ということになります。つまり、どうしてフェルナンド・コーマンはそうした事実を知っていたのかということになるのではないでしょうか。わかりやすく言えばですね、一般的にはアダムとイブの息子がカインということになっていますが、しかし実際にはカインの方が年上だということです。なおかつ、アダムとイブが楽園を追放されたということになっていますが、実際にはアダムとイブは追放されていずですね、カインとアワンが楽園から追放されているということです。つまり、一般の解釈とは全く違った解釈がですね、これら2枚の絵の中に、つまりはメッセージとして書き込まれているということです。本当にカインはアダムとイブの息子なのでしょうか。しかし、これら2枚の絵を重ね合わせて考えてみるとですね、それはありえないということになるのではないでしょうか。つまり、カインとアワンの息子、そして娘がアダムとイブということになってしまうということです。この事実は、つまりこうした絵に仕込まれたといいますか、隠されたメッセージを読み取るとですね、今までの私たちが持っている常識そのものがですね、ひっくり返ってしまうということです。そんなことをどうか考えながらですね、続く動画をご覧になってください。The land of Nod is a place mentioned in the book of Genesis of the Hebrew Bible, located on the east of Eden, where Cain was exiled by God after Cain had murdered his brother Abel. Genesis chapter 4, 16. And Cain went outfrom the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on the east of Eden. Ototo を殺したカインは神エホバに追放され、神の目の届かない地エデンの東の
喉の地に住んだ。創世記第4章16。 Genesis chapter 4:17 relates that after arriving in the land of Nod, Cain's wife bore him a son, Enoch, in whose name he built the first city. Nod の地に着いた後、カインの妻はエノクという息子を設けた。そして最初の年はその息子の名を取って名付けられた。創世記第4章17。広島市、浜松シティ、ジャパン。Wikipedia English writes that Giorgio Vasari, 1511-1574, was an Italian painter, architect, writer, and historian, and was most famous today for his Lives of the Most Excellent Painters, Sculptors, and Architects, which was considered the ideological foundation of art historical writing.ジョルジオ・ヴァサーリはミケランジェロの弟子、画家、建築家、作家、そして歴史家、芸術家列伝、つまりミケランジェロを中心にルネサンス期の芸術家の評伝を書いたことでも知られています。この中で再生、つまりリナシタという用語を用いており、それがルネサンスという言葉につながったとも言われています。広島市、浜松市、ジャパン。ジョルジオ・ヴァザーリはこんな絵を描いています。いろいろな説明がなされていますが、それはさておき、この中央の部分に注意してください。この赤枠で囲った部分です。ここに描かれているのは盾と思われますが、そのデザインが大変気になります。中央に地球儀、あるいは地球らしきものが描かれていて、その左右に奇妙な動物が2匹描かれています。私林宏は向かって左側の動物らしきものはバフォメットと判断しました。そして向かって右側に描かれているのは羊と判断しました。バフォメット、つまりイエス・キリスト、そして羊マリアということになります。その2匹の動物が地球を挟んで、つまりは地球を取り合っているかのように見えます。バフォメットの絵は私が知る限り最も古い絵ということになりますが、ダヴィンチ自身もバフォメットを描いています。サルバドール・ムンディ、世界の救世主という絵ですけども、これはある意味で騙し絵になっています。サルバドール・ムンディの絵を逆さまにし、髪の毛に着色してみると、つまりそれはそのままバフォメットの顔になります。左右比較してみてください。それを裏付ける一つの証拠として、バフォメットとそしてサルバドール・ムンディのハンドジェスチャーに注意してください。共にサバジオスの手を表現しています。ここが今日の大切なポイントですから、もう一度確認しておいてください。ジョルジオ・ヴァザーリのこの絵の中央に盾のようなものが描かれ、その中心に地球が描かれ、左右に左にバフォメット、そして右に羊が描かれています。バフォメットイコールイエス、羊イコールマリアイコール
ローマンカトリックと私林浩司は反対しています。そのバフォメットとマリアとなると、その手前に描かれている二人の人物は誰かということになります。ここが今日の重要なテーマということになります。なお、ここに描かれているのがバフォメットであるということは、例えば顎の下のひげ、そしてもちろん角などが一致しているからです。注意深くご覧ください。いろいろ言われていますが、バフォメット最古の絵はこのジョルジオ・ヴァザーリの絵の中にあったということになります。なぜヴァザーリはこんな絵を描いたのでしょうか。そこでさらにこの絵を検証してみます。向かって左側の女性に注意してください。女性の向かって左側の右腕に注意してください。この赤い丸をつけた部分ですけども、この女性はこの腕の中に直角定規とコンパスを持っています。言うまでもなくフリーメイソンのシンボルマークへとつながっていきます。そして向かって右側、つまり中央に描かれている男性に注意してください。この男性の背中にはヒレが表現されています。つまり少なくとも人間ではないということになります。このヒレに注意してください。ジョルジョ・ヴァザーリは他の自分の絵の中でもやはりヒレをあちこちに描いています。左の絵もジョルジオ・ヴァザーリの絵ですけども、ここに描かれている子供の背中にもヒレが描かれています。全く同じであるという点に注意してください。そしてさらにミケランジェロの絵の中にも同じヒレが描かれています。システィーナ天井画のノアと三人の息子と題されたこの絵です。この絵の中の下にかがんでいる息子の一人に注意してください。全く同じヒレが描かれています。もっともジョルジョ・ヴァザーリはミケランジェロの弟子であったということですから、このような形でまあヒレがですね一致していたとしてもおかしくはありませんが、しかし筋肉のつき方、筋肉の様子、体の、まあ、何ですかね、表現の仕方まで同じであるという点に注意してください。今ご覧いただいているのはそのヒレということになります。となるとこの二人の人物は誰か、あるいはどのように捉えたらよいのかということになります。中央の盾の中にはイエスイコールバフォメットが描かれています。そしてマリアイコールローマンカトリックも描かれています。となるとそれ以上の人物ということになります。もう一度ジョルジョ・ヴァザーリの絵を見てください。中央の盾と思われるものの中にバフォメット、そして向かって右側にマリアが描かれています。羊イコールマリアということになりますが、その謎を解く鍵はこの絵の中にありました。もう一度この絵を見てください。手前にいる向かって左側の女性、向かって右側の男性、この二人はキリスト、そしてマリアよりもさらに上位の神ということになります。そして向かって左側の女性は手に直角定規とコンパスを持っています。つまりフリーメイソンのシンボルマークの、まあ、直角定規とコンパスと一致するということです。で、その謎を解く鍵がこの隠し数字ということになります。ここには1
2、つまり12という数字が隠し込まれていましたが、ここだけを見るとそのようにも見えるかなというふうに考えられる人もいるかもしれませんが、あのアゴスティアーノ・ヴェネチアーノも自分の絵の中に隠し数字を書き込んでいました。左から1502となります。02は読み直して20とします。15はイナンナ・イシュタールの神聖数です。20はシャマーシュの神聖数です。イナンナ・イシュタールとシャマーシュが組んでキリスト教を後に立ち上げます。ともかくもここには1502という数字が隠し込んでありました。同じ手法で、つまりはヴァサーリもそれに気がついていたかどうかは別として、ヴァサーリの絵の中には12、つまり12という数字が隠し込んであったということになります。1212です。12はメソポタミアの神聖数によればニンフルサグを意味します。ニンフルサグ、つまり延期の姉でもあり妻でもあると言われている神です。右上はバビロニアで見つかったバウンダリーストーンです。境界石です。そのバウンダリーストーンの向かって右側、上から3番目にニンフルさんが表現されています。オメガマークで知られているニンフルサグです。神聖数は12です。つまりここに描かれているのはニンフルサグということになります。となるとその向かって右側に描かれているこの男性は誰かということになります。向かって右側の男性は誰かが、その謎を解く鍵が中国に残っていました。直角、定規とコンパスに注意してください。その直角、定規とコンパスを持った神、それが如家と福義ということになります。如家と福義です。つまり如家と福義の絵とここで一致するということになります。如家が持っているコンパス、福音が持っている直角定規に注意してください。つまり如家、福音イコールニンフルサグおよび延期ということになります。如家と福音は、つまりは人間を改造し人間を創造した神ということになりますが、その二人の神がジョルジョ・ヴァザーリの絵の中の、つまりはテーマとこのような形で一致します。つまりはジョルジョ・ヴァザーリの絵の中に描かれている二人の人物は、向かって左側がニンフルさん、そして中央に描かれているのが延期ということになります。なお古来より初夏福義の下半身は大蛇の様子で描かれていることが多いのですけども、延期もまたレリーフによっては大蛇に描かれていることがあります。今ご覧いただいているのがそのレリーフ、あるいは円筒印象から起こした絵ということになります。同じような下半身大蛇の延期はエジプトでも見つかっています。下、向かって左側はメソポタミアで見つかっている延期像です。まあ、このような形で四方八方から一つの事実へとつながっていきます。さらにこんな証拠もあります。ジョルジョ・ヴァザーリの絵に戻ります。この絵の中央に描かれている人物、延期、もう延期と断言してよいわけですけども、この延期の腰のところに注意してください。
透明の皮がめくれているかのように見えます。そうです、神秘がめくれています。もっと言えば脱皮している人間が描かれています。大変興味深いことに、ダ・ヴィンチも同じような皮膚を描いています。カーネーションと聖母子の絵ですけども、この中に描かれている、つまりイエスの腰に注意してください。イエスの腰にもやはり同じようにと言いますか、同じような脱皮している皮膚が描かれています。つまりこれらの神々は脱皮するタイプの神であったということになります。つまり中央に描かれているのは延期、ギリシャ名プロメテウスということになります。そのプロメテウスの背中にはヒレがあったということです。つまりこのような形で1500年後のイエスはジョルジオ・ヴァザーリという操り人形芸術家を使って、つまりは神々の系図をこのような形で私たちにメッセージとして残したということになるのではないでしょうか。またそう考えれば、中央にイエスとマリアが描かれ、さらに手前にニンフルサングと延期が書かれているという意味も納得できます。ニンフルサングと延期はイエス・マリアの立場から見ればさらに上位の神ということになります。ついでですが、向かって左側がミケランジェロの絵ということになります。右がヴァザーリの絵ですが、いくら弟子であってもこのように一致するものかという疑問、謎も残ります。まあ弟子でしたから似ていてもおかしくないということになりますが、しかしその向こうにあるアジェンダまで、つまり基本的な姿勢まで一致するということはあり得ることなのでしょうか。ともかくもここに描かれているのが、向かって左側がバフォメット、つまりイエス・キリスト、そして向かって右側が羊、マリアということになります。もう一つついでですが、この盾のようなものの左端に描かれている星のようなものは何かについても考えておきます。この星のようなものを見て、まず最初に思いつくのがプレアデス星山です。日本ではスバルと呼ばれています。マルドックの左上にプレアデス星山が描かれているとしたら、これまた大変なことになります。16世紀のヴァザーリには知る由もなかった星団、そしてその星の並び方ということになるからです。ここでは一応ペンディングということにしておきます。で、結論ということになります。ジョルジョ・ヴァザーリの描いた一枚の絵画、その中に描かれているのがニンフルサングであり、その右下に描かれているのが延期ということになります。となるとその向こうに描かれているのがイシュタール、マリアです。そしてマルドックということになります。延期の息子ということになっています。そして背中にヒレがあるということから、ここではラム族の一人であるということになります。が、その一方で延期は下半身が大蛇であったとも言われています。つまりサーペント族です。その様子を表しているのが中国の儒家と溥儀の絵ということになります。繰り返しになりますけども、下はメソポタミアで見つかっている円筒印象から起こした、まあ、レリーフと思われる絵です。その中では延期は下半身は大蛇、つまりサーペント族として描かれています。
このような形で1500年後のイエスはジョルジオ・バザーリという画家を通して私たちに神々の系図を残したということになります。最後にもう一度おさらいしてこの章を終わりたいと思います。左上がニンフルさん、右がエンキ、下がマルドクとイシュター、つまりイランナ、つまりマリアということになります。マルドクイコールバホメットというふうにつながっていきます。そしてこの両者はゼカリア七人が説いているように対立関係に入ります。左は現在のフリーメイソンへとつながり、右は現在のローマンカトリックへとつながっています。Wikipedia English writes about Nua and Fushi as follows. Fushi is a culture hero in Chinese legend and mythology, credited, along with his sister Nua, with creating humanity and the invention of hunting, fishing, andcooking, as well as the kanji system of writing Chinese characters, 2000 BCE. Fushi was known as the original human, although technically speaking he was not a human, and he was said to have been born in the lower middle reaches of the Yellow River in a place called Chenji.Though this is an explanation in Wikipedia, as a matter of fact, no one knows who Nua and Fushi are and where they are from. Here in this video, I, Hiroshi Hayashi, would like to solve this mystery, and I also prove that Nua is Ninfurusek andFushi is Enki in Babylonia. 中国では人類の創始者と言われている儒家と溥儀ですが、実際のところ儒家と溥儀が誰であり、またどこから来たのか誰も知りません。その儒家と溥儀が誰であるか、その謎をこの動画の中で解き、ジョカとはニンフルサムのことであり、フクギとは延期のことであることを私、林博士が証明します。広志林、浜松市、ジャパン。もう一度画面を見ながら説明します。中国に残る儒家と溥儀の
絵です。向かって左側が女家、女性顔です。そして向かって右側が福義、男性顔です。まあ、あまり当てになりませんけども、左を女家、右を福義とします。まあ、どちらでもいいわけですけども、手に持っているアイテムに注意してください。女家はコンパスを持っています。福義は直角定規を持っています。この組み合わせはフリーメイソンのシンボルマークのそれと一致します。ここが今日の一つのポイントとなります。で、そのジョーカーと福義は誰なのかということになりますが、その謎を解く鍵を中世の画家ダ・ヴィンチの後に続いたジョルジオ・ヴァサーリが残してくれました。ジョルジオ・ヴァサーリ、簡単に言えばミケランジェロ・ボラノリティの熱心な崇拝者ということになっていますが、そのジョルジオ・ヴァサーリはこれから紹介するような絵を描き残しています。その絵の中に書家と福義の謎を解く鍵が隠し込まれていました。これがその絵です。この向かって左側の裸の女性が持っているアイテムに注意してください。手に持っているのはコンパスと直角定規です。つまりフリーメイソンのシンボリックなアイテムということになります。向かって左側の方にコンパス、そしてその向こうに直角定規が描かれています。まさしくフリーメイソンのシンボリックなアイテムということになりますが、そのコンセプトは女家と福義と同じということになります。ではこの女性は誰なのかということになりますが、その前に一般説を紹介しておきます。フリーメイソンは16世紀後半から17世紀初頭に半然としない起源から起きた友愛結社である。現在多様な形で全世界に存在し、その会員数は600万人に上ると。そのジョルジオ・ヴァサーリは16世紀後半の画家です。それはともかくも、そのジョルジオ・ヴァサーリの描いた絵をもう一度ご覧になってください。向かって左側に女性、そして中央やや右寄りに一人の男性が描かれています。その二人の人物を通してジョルジオ・ヴァサーリはこの絵の中に12という数字を隠し込みました。この手法はミケランジョ・ブラヌティが描いたとされるカッシナの戦いの手法と同じです。12です。で、その12は何かということですけども、これはバビロニアに残るバウンダリーストーンです。中央一番上にイシュタールが位置し、向かって左側に父親の神、月の神です。そして右にシャマーシュが位置し、その下にニンフルサグが位置します。左からアヌを下へ、エンリル、そしてエンキエアですね。中央上にイナンネシュタール、そしてシャマーシュ、そして最後にニンフルサグです。髪の毛に注意してください。オメガマークになっています。そしてそれぞれの神には神の数、神聖数が割り当てられていました。60はアヌオ、大きい数ですね。で、50がエンリル、40がエンキ。イシュタール、イナンナは15ですけど、一般には8方向に伸びる、まあ、金星ですね、で表現されます。その下にシャーマーシュが位置し、右下にニンフルサグが位置します。
インフルサグの申請数は12です。延期と手を組んで、そして人間改造を試みたインフルサグです。延期の妻でもあり姉でもあると言われています。つまりここに描かれている向かって左側の人物は延期の妻でもあり姉でもあるインフルサグということになります。これで辻褄が合います。人間改造を試みた延期とインフルサグ、延期が副儀ということになりますし、インフルサグが除花ということになります。もう一度ダヴィンチとミケランジェロ、そしてジョルジョ・バサーリの年代的な位置関係を確認しておいてください。レオナルド・ダヴィンチ、ミケランジェロ・バナルティ、そしてジョルジョ・バサーリと続きます。ジョルジョ・バサーリはミケランジェロの熱心な崇拝者であったと言われています。これら3人の芸術家たちは1500年後のイエスの指導下にあったか、あるいは操り人形芸術家であったと私林浩司は判断しています。例えばこれはダヴィンチの描いた岩窟の聖母の絵ですけども、このイエスと言われている子供の足にはいわゆる脱皮した皮膚が表現されています。皮膚がめくれていますね。神秘がめくれています。そして足は全体としてぼやぼやと表現されています。脱皮している足を表現したわけですけども、言うなればこの子供は脱皮するタイプの子供であったことを示しています。同じようにジョルジョ・バサーリも脱皮する人間を表現しています。もう一度先の絵を見てください。中央の男性に注意してください。腰から下にそれが表現されています。そしてその絵の中に12という数字が隠し込まれています。おそらくジョルジョ・バサーリもこの数字には気がつかなかったものと思われます。12です。つまり12というのはインフルサグを意味する申請数ということになります。そしてそのインフルサグは日本にもいました。日本の埴輪です。手に注意してください。くにゃっと曲がって先が細くなっているのがわかります。埴輪です。日本の埴輪です。同じようなと言いますか、同じようなコンセプトを持った像がエジプト、イラン周辺で見つかっています。これがその像ですけども、やはり手に注意してみてください。手がぐにゃっと曲がって手の先が細くなっているのがわかります。これらの像はインフルサグ像ということになります。太い腰もその特徴の一つということになりますが、右がバビロニアで見つかったインフルサグ像です。となると左の3体はエジプト、イランで見つかっているこれらの像もインフルサグということになります。足の先も酷似しています。そしてその像と同じものが日本でも見つかっているということです。皆さん自身の目で確認してください。向かって右側の埴輪はまさしくインフルサグ像ということになります。延期の妻でもあり姉でもある
ニーフルサグ像ということになります。右の像がイランで見つかっている別の像です。このような形で日本とペルシャ、そしてエジプトとは深くつながっているということになります。by 林博史発見です。で、その事実を裏付ける証拠がもう一つあります。ニンフル作像に注意してください。メソポタミアで見つかっているニンフルサグ像ですね。そして一番左が井戸尻考古館に展示してある土器と言われているものです。手の形に注意してください。手の形が同じであることに皆さんもお気づきになると思います。一番左がニンフルサグ像であるかどうかは断定できませんけれども、同じということですね。そしてよく見ますと手の指が3本あるように見えます。そのコンセプトはやはり井戸尻考古館にある土器と一致します。3本指の、まあ現地ではカエルと言われているものが表現されていますが、このカエルと言われているものもですね、よく見るとオメガマークをしているのがわかります。オメガマークはニンフルサグの象徴的なマークということになります。つまり左の土器はカエルなんかではなくて、まさしくニンフルサグということになります。神の中の神、エンキ、つまりプロメテウスの妻でもあり姉でもあるニンフルサグ を表現したものだと私林博史は判断しています。右がオメガマークをかたどったニンフルサグの、まあいわば紋章のようなものとお考えください。オメガマークですね。髪の毛にその特徴が現れています。まあ一応ここではクエスチョンマークということにしておきます。ニンフルサグです。髪の毛がオメガマークになっている点に注意してください。そしてそのコンセプトはエジプトのハトホール神と一致します。そしてさらに日本の縄文ヴィーナスと一致します。耳の位置が極端に離れている点に注意してください。現地ではこれを耳飾り、縄文ヴィーナスの耳飾りと説明していますが、私はこれを耳飾りとは判断していません。耳そのものであると判断しています。まあ、このような形で日本とエジプト、そしてペルシャとつながっているということです。ついでにジョルジオ・ヴァサーリの絵の中でもう一つ気になったことがありますから付け足しておきます。先の絵画をもう一度ご覧になってください。この女性と男性の間に奇妙なものが描かれています。この絵に注意してみてください。皿あるいは円盤あるいはプレートのようなものだと判断していますが、この絵の中には中央に丸い球体が描かれ、その両側に向かって右側に羊らしきもの、向かって左側に何やらわけのわからない動物らしきものが描かれているのがわかります。そして左上には7個か8個の星が描かれています。私は向かって左側のこの絵はバフメットを表したものと判断し、向かって右側の絵はカトリックを象徴する羊を表したものだと表現しています。となりますと中央に描かれているのは地球ではないかと考えています。つまりこの地球を取り合って、向かって左側のバフォメットと向かって右側の羊が取り合っている、あるいは何やら相談している絵ということになります。これはあくまでも余談です。つまりバフォメットがこの地球は私のものだ、つまりマルドックですね。そして向かって右側にいる羊がこれは私のものよとローマンカトリックを象徴していると私は判断しています。
これはあくまでも余談です。以上が私林博士が皆さんにお見せできるヌア、つまりジョカイコールニンフルサグ、フーシー、つまり腹義イコール延期説の証拠と証明ということになります。最後にもう一度ジョカと腹義の絵をご覧になってください。つまりジョカと腹義も詰まるところペルシャから来た神であるということになります。この事実は中国の人たちにとっては誠にもってまずいということになるのかもしれませんが、事実は事実です。Wikipedia English writes about Ninful Sag as follows. In Sumerian religion, both a mother goddess of mountains and one of the seven great deities of Sumer. She is principally a fertility goddess. Temple hymn sources identify her as aTrue and great lady of heaven, and kings of Sumer were nourished by Ninfusag's milk. Sometimes her hair is depicted in an omega shape, and at times she wears a horned headdress and tiered skirt, often with bow cases at her shoulders. Frequently she carries a mace or baton surmounted by an omega motif or a derivation. She is the tutelary deity to several Sumerian leaders. Wikipedia 英語版は女神ニンフルサグについて次のように書いています。シュメールの7人の神の一人、豊穣の神で天の真実にして偉大な神であり、シュメールのリーダーの守護神であると。そしてシュメールの王たちはニンフルサグの父、つまりミルクで育ったとも言われている。ニンフルサグの髪の毛はオメガマークの形をしているところから、オメガがニンフルサグの象徴的シンボルとして使われている。そのニンフルサグをルネサンスの画家ジョルジオ・ヴァサーリが自分の絵画の中に隠し絵の形で描き込んでいましたが、これは神々の謎を解く重大なヒントとなりました。広し林浜松シティジャパン。ジオルジオ・ヴァサーリです。1500年後のイエスのやはり操り人形芸術家でした。そのジオルジオ・ヴァサーリがこんな絵を描き残しています。一応ギリシャ神話に基づく絵ということになっていますが、そうした説明にはほとんど意味がありません。この絵の中に12という数字が隠し込まれていました。12、つまりニンフルサグの神聖数ということになります。神聖数について簡単に説明しておきます。バウンダリーストーンです。境界石です。王権を与えられた王たちはこの境界石を境界に置きました。その境界石には神々の像が描き込まれています。で、この境界石ではイナンナ・イシュタールが頂点に立ちます。そしてそれぞれの神々にはシンボルマークとそして神聖数が割り当てられていました。で、この神聖数がですね、
それぞれの神を表すということにもなります。右中央やや下がニフルサグです。で順に見ていきます。神聖数60アヌ王です。50エンリルです。そして40がエア、エンキ、ギリシャ名プロメテウスです。そしてイシュタールは15、そしてシャマーシュが20、そしてニンフルサグ、オメガマークのニンフルサグが12です。まあ、こうして神聖数によって神々を表現したということになります。その神聖数がジオルジオ・ヴァサーリの絵の中に隠し込まれていました。おそらくジオルジオ・ヴァサーリもこの事実に気がついていなかったものと思われます。そのニンフルサグを私たち人間の立場で簡単に理解しようとするならですね、ニンフルサグというのはアヌ王の一応娘ということになっています。そしてあのエア、エンキ、つまりプロメテウスの姉でもあり妻でもあるということになります。神々の世界においてはそうした関係はあくまでも便宜上のものです。で、姉でもあり妻でもあったのがニンフルサグということになります。人間改造の手助けをしたといいますか、エンキと一緒に人間改造した女神ということになります。話を先に進める前にジオルジオ・ヴァサーリの年代をですね、簡単に説明しておきたいと思います。リオナルド・ダ・ヴィンチ、ミケランジェロ、そしてジオルジオ・ヴァサーリです。ウィキペディア英語版によればジオルジオ・ヴァサーリはミケランジェロの弟子ということになっています。ですからジオルジオ・ヴァサーリがミケランジェロの描いた絵と似ている絵を描いてもおかしくはないということになります。で、レオナルド・ダ・ヴィンチですが、この左の子供に注意してください。マリアの指先が皮膚に潜り込んでいて、そしてその子供の皮膚には脱皮した様子が描かれています。by 林博史です。で、その脱皮した様子は正確に、まあ、爬虫類、トカゲなどの脱皮した様子と一致しています。まあ、このような形で1500年後のイエスはレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通してですね、このような絵を発表したということになります。で、今は皆さんにこの脱皮した様子をご覧いただいています。そしてジオルジオ・ヴァサーリも同じような絵を描いています。ダ・ヴィンチとジオルジオ・ヴァサーリの間には何か接点があったのでしょうか、なかったのでしょうか。で、左端の女性に注意してください。手に触覚定規とコンパスを持っています。触覚定規とコンパスです。言うまでもなくフリーメイソンのシンボル的なアイテムです。この2つが重なって現在のフリーメイソンのシンボルマークとなっています。と同時にこの絵の中で注意していただきたいのは、ここに描かれている人物の背中にはトカゲ特有のヒレが描かれていることです。背中のボコボコに注意してください。ヒレが描かれています。この赤丸で囲った部分に注意してください。 by 森本聡さん発見です。で、このヒレが何を意味するかですけども、ラム族特有のヒレということになります。そのヒレが中央右より下のこの人物の背中にも描かれています。注意深くご覧ください。黒く塗りつぶしてありますけども、これは隠し絵で描かれたヒレということになり、それと同じ、全く同じ絵がミケランジェロのシスティーナ礼拝堂の天井に描いた絵の中にも描かれています。ノアと3人の息子ですが、この左の
赤い四角で囲んだ部分に注意してください。90度左に回して反転してみますと、そのコンセプトといいますか、描き方が全く同じであることに皆さんもお気づきになると思いますが、それだけではありません。体に注意してください。体の描き方も全く同じです。まあ、最もこれについてはジョルジョ・ヴァサーリはミケランジェロの弟子であったという点から、こうした、まあ、作風といいますかね、絵画を、まあ、学んだということも考えられます。しかしその表現の仕方が全く同じであるというのも大変奇妙なことではないでしょうか。そしてここが重要な今日のポイントになりますから、もう一度ジョルジョ・ヴァサーリの絵を確認してみてください。左はジョルジョ・ヴァサーリの描いた絵ですけども、この赤丸で囲んだ腰の部分に注意してください。拡大してみました。白い布のようなものが描かれています。これはしかし布ではありません。ずっと足の下まで輪郭がぼやけて続いています。つまり神秘皮です。つまりこの人物も脱皮するタイプの人物であったことを示しています。そしてそれと同じ、まあ、人物をですね、レオナルド・ダ・ヴィンチが岩窟の聖母ルーブル版の中に描き込んでいます。マリアなる人物の指先がこの子供の神秘の下に潜り込んでいます。その色の表現の仕方、形、コンセプトは全く同じです。位置も同じです。そしてその神秘がですね、全体としてそれが続く輪郭にでをですね、ぼんやりとしている点に注意してください。つまり神秘川がここに描かれているということになります。そしてもう一度トカゲなどの爬虫類の脱皮の様子と比較してみてください。正確に色、まあ、形、神秘の様子、脱皮している様子がですね、正確に描かれているのがわかります。つまりこれらの絵はですね、上の絵は絵ではなくて写真技術を応用して作られた、まあ、絵ということになります。まあ、このような形で1500年後のイエスはこうした画家たちを通して、まあ、神々の世界を説明したということになります。もう一度左の子供の足を見てください。輪郭がぼやぼやとして、そして足の甲からつま先にかけて皮膚がめくれているのがわかります。つまりこれは布ではありません。一般に説明されているような布ではありません。脱皮した皮ということになります。注意深くご覧ください。そしてその脱皮した様子がトカゲのそれと一致しているという点に注意してください。今赤丸で囲んだ部分がそうですけども、輪郭がぼやぼやとしてますね。で、同じようにジョルジョ・ヴァサーリの描いた絵の中でもそれが表現されています。輪郭がぼやぼやとしている点に注意してください。ということは岩窟の聖母の中に描かれている左の人物イコールジョルジョ・ヴァサーリの描いたこの絵の人物ということになるのではないでしょうか。今まで私は餌の子供というふうに表現してきましたが、この人物こそがひょっとしたら替え玉イエスということになるのかもしれません。今はペンディングということにしておきます。ともかくもこのような形でジョルジョ・ヴァサーリの絵とレオナルド・ダ・ヴィンチの描いた岩窟の聖母の中に描かれている左の人物子供の皮膚が一致しているという点です。で、脱皮についてもう一度簡単に説明しておきます。やはり岩窟の聖母ですけども、右の天使と言われているこの人物は一般には女性と理解されていますけども、この人は女性ではありません。それについては別のところで証明しましたが、右はミケランジェロがシスティーナ礼拝堂の天井画に描いた絵です。左はダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる岩窟の聖母の絵です。やや角度が違いますから比較しにくい点もありますけども、こうした顔の照合においては違いがないという点で同じと判断します。右のシスティーナ礼拝堂のこの天井画には4枚の絵が描かれていますけども、その中の1枚です。
そして残り3枚は皆ついているものがついているイコール男と判断します。そしてその背中にはやはりヒレが描かれています。このヒレに注意してください。先ほどジョルジョ・バサーリの絵の中に描かれていた、まあ、ヒレと、そしてミケランジェロが別のところに描いた、まあ、3人ノアと3人の息子のところで描いたその人物のヒレと色、形、そして色使いが一致しています。そしてこの人物の右のですね、人物の皮膚も腰から下がぼやぼやとしています。この手法はラファエロも使っています。それも別のところで説明しました。そしてこの人物の皮膚を見ていただきたいと思いますけれども、やはり皮膚のですね、輪郭線がぼんやりとしている点に注意してください。つまりこの人物もやはり脱皮するタイプの人間であったことを示しています。それと同じ手法がですね、まあ、岩窟の聖母の中の左の子供、そして、ジョルジョ・バサーリの中央の下の人物にも表現されているということになります。こうして、まあ、絵画の手法といいますかね、表現の仕方が一致していくということです。つまりダ・ヴィンチも、そしてミケランジェロもジョルジョ・バサーリもですね、要するに1500年後にイエスの操り人形芸術家であったという、つまりはその帽子が固められていくということになります。左はレオナルド・ダ・ヴィンチです。右はミケランジェロです。まあ、このような形で一致しているということですね。で、何故に、まあ、このような絵を描いたかということですけども、三者の絵を比較してみます。レオナルド・ダ・ヴィンチです。ジョルジオ・バサーリです。そしてミケランジェロです。こうして三者が一致していきます。つまり脱皮する人間であり、そして背中にはヒレが描かれていて、そしてそれぞれが共通性を持ってつながっているということです。となると右下のこのジョルジョ・バサーリの絵は、絵に描かれている人物は替え玉イエスということになるのかもしれません。今はペンディングということにしておきます。またその可能性も出てきたということです。で、話をもう一歩先に進めてみます。ジョルジョ・バザーリという画家を通して、1500年後のイエスはここに12という数字を隠し込みました。つまりここに描かれている左端の人物はニンフル・サングであるということになります。もう一度確認しておいてくださいね。12です。そしてその数字はニンフル・サングの神聖数ということになります。イコール左端の人物はニンフル・サングということになります。で、そのニンフル・サングは日本とも深い関係を持っています。日本の埴輪です。まあ、こうした埴輪が発掘されていますけども、やはりダンダンスカートを履いている点に注意してください。そして手の先は細く、まあ、手のようには人間の手のようにはなっていないことがわかります。この埴輪に注意してください。これはエジプト周辺で見つかっているやはり埴輪ですけども、同じようなコンセプトで表現されているのがわかります。手の先に注意してください。女性像ということになっていますけども、まあぐにゃーっと曲がった腕、そして手のひらのない手、そして太い腰に注意してください。そして右端がですね、これがニンフルサグ像と言われているものです。こんな像も見つかっています。そのコンセプトは一致しています。つまり右端がニンフルサグ像であるならばですね、左三体もやはりニンフルサグ像ということになるのではないでしょうか。ただ女性をですね、このようにディフォルメ化して表現したとは私には考えられません。そしてそのコンセプトが日本の埴輪へと一致していきます。こうして日本の埴輪に描かれているこれらの人物は、つまりはニンフルサグであるということになります。by 林博士説です。で、同じような像がイランでも見つかっています。ぐにゃーと言いますかね、細い腕と、そして手のひらのない手、太い腰ですね。そしてティアードスカート、
ダンダンスカートです。これをまあ偶然の一致と見るかどうかは皆さんの判断によるところだと思います。つまり日本の埴輪はですね、古代の神々を正確に表現しているということになります。その中の一つがこの埴輪であり、この埴輪は私林浩司はニンフルさんを表現しているものと判断しています。ニンフルサグです。メソポタミアで見つかっています。で、ぐにゃっと曲がった腕がですね、糸尻で見つかっている、まあ、これは土器ということになってますけども、左のような土器でも表現されています。左の土器の腕と、そしてニンフルサグの腕を比較してみてください。つまりはサーテントトクの腕ということになります。よく見るとですね、指先が3つに分かれている点にも注意してください。まあ、先ほど紹介しました、この、まあ、井戸地で見つかっている土器の表面にもやはり3本指の、まあ、エイリアンらしきものが、つまりは私たちが神と呼ぶエイリアンが表現されているということになります。そして全体としてオメガマークを、まあ、モチーフにしているということも考えられるということになります。一応ここではペンディングマークにしておきますけども、要するに左が、土器ですよね。そして右が、メソポタミアで見つかっているニンフルサグのシンボリックなオメガマークということになります。で、見方によっては左の土器もですね、オメガマークを表現しているように見えます。まあ、これについてははっきりしませんので、このままにしておきます。現地で説明されているように、これは左はですね、カエル、カエルなんかではありません。神、神です。さらにこんな興味深い事実もあります。ニンフルサグですね、耳に注意してください。目の横にある耳です。下はハトホールです。エジプトの女神です。そして一番下が縄文ヴィーナスです。目と耳の位置に注意してください。耳が異様に離れているのがわかります。つまりこうして三者がつながります。これが何を意味するか私には今のところわかりませんが、まあ、古代の神々はこのような、まあ、骨格をしていたということになるのではないでしょうか。中心線と耳の位置を比較してみてください。耳が異様に離れているのがわかります。で、結論ということになります。1500年後のイエスはジョルジオ・バサーリという操り人形芸術家を通して私たち人間に何を伝えたかったのかということになります。そのヒントがこの矢印のところにあると私林浩司は判断しています。この絵に注意してください。拡大し角度を整えてみます。するとこのような絵が浮かび上がってきます。絵の中央にはですね、星が7つか8つ描かれています。7つか8つです。そしてその下向かって左側にはバホメット、つまりイエス・キリスト自身が描かれています。神を見かけで選んではいけません。そして向かって右側には羊、つまりチャーチオブローマ、つまりローマンカトリックのシンボルである羊が描かれています。つまりマリア・イシュタールということになります。そしてこの中央下には地球が描かれています。その地球を挟んでバホメットと羊が何やら話し合っているか、あるいは地球を取り合っているかのようにも見えます。まあ、その判断は皆さんにお任せします。つまりこうした構想関係をですね、1500年後のイエスはジョルジオ・バサーリを通して私たち人間に伝えたということになるのではないでしょうか。そしてこの絵全体の向かって左側にはニンフルサグが描かれています。エア、延期、プロメテウスの、妻あるいは姉ということになります。人間を改造した延期、そしてニンフルサグということになります。そしてその右側には羊、つまりエンリル一派のイナンナ・イシュタール、つまりマリアが描かれているということになります。人間を改造した延期、そしてニンフルサグ、それに反対したエンリル、そして、イナンナ・イシュタールということになります。
人間の創造の時に、その設計図を書く時に使われたのが直角、定規とコンパスということになります。そしてそれが現在に残り、フリーメイソンあるいはイルミナティのシンボルマークとなったというふうに私林博士は考えています。またそのように考えることは歴史の上においてもですね、大変合理的かと思われます。で、最後にもう一度ジョルジョ・バザーリの絵を確認してこの動画の結論とします。ジョルジョ・バザーリは16世紀にこのような絵を描いていました。当時の常識からにすればですね、真っ向から反する絵、あるいは当時の常識としてはありえない絵ということになります。ここに描かれている左側の人物はニンフルサングということになります。12という数字が隠し込まれていました。そしてそのニンフルサングは直角、定規とコンパスを手にしています。そしてその直角、定規とコンパスは現在のフリーメイソンもしくはイルミナティのシンボルマークとなっています。こうして遠い遠い過去からそして現在へと脈々と歴史がつながっているいたということになります。右は女家と福井の絵です。下半身大蛇ですが、その女家と福井は手に直角、定規とコンパスを持っています。中国でも女家福井がですね、人間創造の祖先として祀られています。その女家と福井も直角、定規とコンパスを持っています。つまり遠い遠い昔、ニンフルサングと延期はですね、この直角、定規とコンパスを使って人間を設計しました。つまりこれがその設計図ということになります。その設計図に応じて、つまり人間の姿が決まったということになります。まさにウィトル・ウィウスのこの男の絵はですね、人間創造のために使われた、つまりは設計図の基本となったブループリントということになります。それがこの動画の結論ということになります。